前市会議員の金子光義でございます。大阪市会議員の佐々木哲夫です。佐々木さんでございます。ありがとうございます。ね、佐々木レポートの号外を今から、ご紹介したいと思います。はい、よろしくお願いします。今ね、大阪中のね、はい、おばちゃん、おばちゃん、 お姉さん、あ、お姉ちゃん、お姉さん、あの、はい、ほんまかいな、すごいな、佐々木さん言うてね、あ、えらいもう噂なってますね。ああ、そうですか。何がすごいか言うたらね、はあ、このレポートのね、はい、まずふれあいミーティング、ふれあいミーティング、これは何ですか。この4年前から、月2回西淀川の各地で、膝詰めの、対話ということで佐々木ふれあいミーティングを、開催させていただいております。なるほど、はい、佐々木さんが行きはって。そうですね、はい、お家に読んだわけじゃない。違います。これがなんと2700人、はい、こう対話されたということで、ね、延べ2700名の方と対話させていただきました。これはすごいですね。でその中からもう様々な地域の課題なんかもお伺いして、はい、でもう時にはフレームミーティング終わった後でもう早速その課題の場所に行って確認すると、まあ、そういうことも行ってまいりました。なるほど。それから市民相談がなんと4000件。はい、そうですね。これはすごい数ですね。まあ、大体年間1000件ぐらいですね。1000件。はい。皆様からさまざまなご相談いただいております。寝てる暇もありまへんな。そう、夜中にかかることも。夜中の市民相談。何ですかそれは。火事やとかね。ああ、なるほど。はい、そうするとやね、1人100円もろただけで、はい、40万円ぐらいなの。いや、40万円、お金取りませんけど、ね。取りませんか、はい、ただです。あ、分かりました、はい、無料でね。無料で、はいはいはい、ありがとうございます。それから司会質問が市議会ダントツの31回、はい、これは年間の委員会ほとんど質問されてるいうことでいいわけですかね。そうですね、ほぼ毎回の委員会で、質問させていただいております。なんでそんな質問しはんの。やっぱり年間宣言市民相談いただいてますのでね、うん、でまたこう2700名の方からいろんなこうご相談いただいたり、うん、このヒントいただいてますんで、もうその声はしっかりともう姿勢にぶつけたいと、まあ、そういうことで現場に行って皆さんの声聞いて、そうですね、でそれを具体的な形に質問されて、はい、していく来られたっていうことですね。そうですね、やっぱりもうぶつけて、で大阪市からもしっかりとこの答えを引き出すと、あ、まあ、これをやってまいりました。それはすごいなー言うてくれてはんねんね、もうやるやん佐々木言うてね、声がいっぱい上がってます。ありがとうございます、はい、しっかり頑張ります。